万里くんがくれる服は自信を持って着られるんだ。俺もお返しできてるかな。明日もいい一日になりますように。バンリーおめでとう。新しくできた CD ショップ行こう。あんたのおすすめ聞いてやる。あんたと寝たい。バンリーに桁違いのスニーカーねだられたんすけど、冗談だって言ってたけど怖すぎだろ。俺引っ越し屋のバイトやってて。万里、面白そうなゾンビゲー仕入れてきたんだけど、やるだろ。勉強の息抜きってことで。もう寝た方がいい。全自動俺を。これはカリフォルニアロール、違うね。ザフラロールだよ。バンリのために作ってみたよ。夜更かしは。バンリおめでとう。昔に比べたらバンリもよく話してくれるようになって俺も嬉しいよ。万里さん、おめでとう。少し遠いって言ってた直営店行ってみないか。俺が運転する。眠れなくなることくらい。バンリー誕生日おめでとう。今年はアマビの学祭遊びに行くからちゃんと案内してよね。天魔の寝言がうるさくて。バンリさん、お誕生日おめでとうございます。いつかバンリさんの恋バナも聞いてみたいな。バンリー、スタイリッシュな三角パーカーあげる。俺とお揃いだよ。昨日の三角のセッツァハピバちゃん、アトリエにタンプレ隠してきたよ。授業終わったら探し来て。もしかして俺か。バンリおめでとう。兄ちゃんと喧嘩しないで仲良くしろよ。ってやっぱダメ。あれ、毎回毎回飽きねえな。まこういう行事に本気になれるとこもこの劇団のいいとこだな。おいおい、やっつつ、誕生日おめでとう。毎年しぶしぶ祝ってやってんだ。なんで今さら驚いた顔してんだ。まだ起きてんのか。
バンちゃんオメス、いつか俺っちもバンちゃんとアマビのランウェイ歩いてみたいっす。さあ、3回…バンリー、誕生日おめでとう。もし壁にぶつかった時は頼ってくれなんてな、雨返しだ。子守唄。セッツ、おめでとう。これからもお前が芝居のためにすることならできる限り協力してやる。お前疲れてるんじゃなかったの？万里さんおめでとう。大学でまたファッションショーとかやるときは呼んで、協力する。夜更かしはほどほどにしろよ。万里くんもすっかり大人だね。せっかくだしバータイムのお店巡りも始めてみようか。もう遅いですよ。何度もサッカーに付き合ってもらってるし、今日はセッツのやりたいことに付き合うか。眠れないのか。体を動かせばよく眠れるぞ。今日はバンディとゲーム。バンディが投げるマシュマロをキャッチできたら特大なやつくれるって。月が。バンリ君に勝負事をお願いすると何でもしてくれるのだよ。今年は何にしようか考え中だ。眠れないのかい？バンリ、誕生日おめでとう。今度バンリの運転で遠出してみたいな。どこへ行こうか。眠れない、かわいそう。ん？セッツ、おめでとう。またカードゲームをしないか。セッツは手強いが面白い勝負になる。随分と夜遅くまで起きているようだな。